どうも激辛ジョニーです。今日もみんなの足に火をつけちゃうぞ。やっていきましょう。はい、ということで今回私ですね、東京都中野区にありますカリー専門店やみやみさんにやってまいりました。夏真っ盛りなんでね、ちょっとこう食欲減退してる方もいらっしゃるかなと思うんでね、久々に野菜たっぷりのスパイス香辛料たっぷりのスープカレーを食べてこの夏を乗り切ろうということで、今回挑戦していくんですけれども、まあ、今回はね辛さレベルが選べます。メニュー表にはまあ激辛までなんか、倍辛なんとか激辛まであるんですけども、激辛以降もなんか、辛さ足せるということなんで、ちょっとね激辛以降の辛さにちょっと挑戦して、頑張っていきたいかなと思います。それでは行きましょう、レッツゴー。東京中野にあるやみやみカリー中野店、クリーミーで辛い極上のココナッツカレーが人気のお店だ。今回はこちらの激辛メニューにチャレンジしていく。辛さは通常5段階だが、今回は激辛3倍増しをオーダー。少し厨房を覗いてみるとしよう。まずは油を敷いた鍋にピーマン、オクラ、インゲンを入れ炒めていきます。続いてキャベツを追加しさらに炒め、ココナッツを使用したカレースープを足していきます。使用する唐辛子は韓国産の粉末唐辛子とタイの激辛唐辛子フリッキーヌを粗刻みにしたもの。鍋の表面が真っ赤になるほど足していきます。続いてホールトマトを入れ熱していき、お皿に盛り付けます。仕上げにパクチーをトッピングしたら完成。大地の恵みの野菜カリー、激辛3倍増しのお目見えだ。はい、ということでこちら来ました、大地の恵みの野菜カリー激辛3倍増しということでやっていきました。一応ねこちらお店の方に聞いたところ、これを注文するのはあなたが初めてだよと、ですのでこれを僕が食べれば、初の完食者になるということで、記念すべきメモリアル激辛チャレンジになりますということで、今日ねちょっとピンマイク忘れちゃってちょっと音が聞き取りづらいかもしれないですけども、頑張っていきたいと思います。はい、いただきます。さあ、大地の恵みの野菜カリー激辛3杯増し、お手並み拝見ですよということで。じゃあちょっとスープいただきます。どうぞ。ココナッツミルクも入ってるんで、こう非常にちょっとエスニックな味わいになってますけども、激辛唐辛子プリッキーの辛みをガンと口の中を襲ってきますけど、トマトでかい、トマト、ココナッツミルクやパクチーなどこう入ってるんで、こうエスニックな、なんかねこう気持ちこうトムヤンクン味のスープカレーみたいな感じがしますね。トムヤンクンカレーみたても食べても野菜がなくならないですね。おいしい。グッド、おいしい。ありがとうございます。辛い
汗が止まらないです。残すところわずかとなりました。闇闇の歴史に名を刻む時が来ました。締め出せ。ごちそうさまでした。はい、食べ終わった後のこの口のビリビリ感が非常に心地いいということで、毎週土曜日とかこうサウナ行ってるんですけども、サウナ行った時の汗かくみたいな感じでね、今ちょっと汗が止まらないんですけど、この後水風呂入りたいぐらいです。胃がダメージ受けてる方は、非常にこれ野菜とかもたくさん入ってますから、ちょっと箸休めにスープカレー、やみやみのスープカレーいいかなと思います。それではクラスレベルの発表していきましょう。スープカリー専門店やみやみさんの大地の恵みの野菜カリー激辛3倍増し、クラスレベルじゃららじゃん、クラスレベル6です。6になりますわ。タイ料理好きな方とかパクチー好きな方にはおすすめかなと思います。今日も行きましょうか。お便りコーナーということでね、ちょっとよくわからないコメントが来てるんで紹介していきたいかなと思います。ペンネーム石川陽子さん、ジニーさんの動画いつも面白い。おいおい、ランプこすったら出てくるあのディズニーのキャラクターじゃないよ。あっちはジニー、僕ジョニーです。はい、ジョニーはランプこすっても出てきませんからね。2通目、ペンネームこれはアイナリさんですかね。アイナリさん、ジョニー、あージョニー落ち着いてください。